でも上がり込んでってことはなかったです。上がり込んでお茶も飲んだ。上がってお茶飲んで、でも上がってお茶飲んで友達でも知り合いでもないから、なんか変な感じで、すいませんっつって、それでね、帰ったんで。いや、でも嬉しかった、すごい嬉しかった。うわー、生斎藤由貴みたいな、そんな感じだし、嬉しかった。不思議な経験がある。そんなにだから初代と2代目でそこまでの交流はやっぱないですね。全然もうみんなやっぱそれぞれドラマとか撮ってたりすると一緒になることなかったし本当に一緒にならなかったし、そういう時代ですか。続いては南野陽子が今一番歌いたい曲、当時を再現した衣装で歌います。